ちは皆さん。皆さんは旅行好き？私はとっても好き。ビアンチャンの観光地はもう全部行った？私はビアンチャン出身なのにまだなんだ。一番人気のところはどこだと思う？パトルワンかな？ホハケオかな？私はそうだと思ったけど、本当は違うみたい。先月、テストが終わったから、ビアンチャン観光をしようと思いついた。でも、どこへ行けばいいかわからなかったから、インターネットで調べてみた。すると、観光客の一番おすすめのところが見つかった。それは、コープセンターというところだった。でもね、これ、どこ？どうしてそんなに人気なの？私はビアンチャンにいるのに、そんなところ知らない。すごく気になったから、そこへ行くぞと決めた。ホープセンターは、インドシナ戦争の時、落とされた爆弾を展示しているセンターだ。そこに入ると、知らなかった歴史の史実とその残酷さが分かってきた。私たちのラオスには、こんなにたくさんの不発の爆弾が残っていることが知らなくて、私は本当にびっくりしちゃった。たくさんの罪のない人がその爆弾で死んだり、手足が不自由になってしまった。犠牲者のビデオを見ながら、私は知らない間に泣いていた。犠牲者はとてもかわいそう。急に家族の人がそうなったら、誰でも悲しくて絶望するだろう。特に子供だ。毎日走って遊んでいた足が急になくなるなんて、本当にひどいな。ホームセンターで私は前よりもっとラオスの人を愛する気持ちを感じた。そして平和のための意識を持つことができた。戦争は最低だね。一部の人の利益のためだけに同じの人間性を蝕んだ。ホープセンターはどうして観光客に一番人気のところは今理解できる？皆さん、ぜひこの一番人気のところを訪ねて、ラオスのため、世界のため、意識を持ってください。ありがとうございました。ホープセンターはフーヤンにあります。タラトサオの近くで、タラトサオから5分くらいかかります。そうですか、はい、ありがとうございます。ではもう一つ質問です。たくさんの人に平和のための意識を持ってもらうために、あなたができることは何だと思いますか？私ができることは、このようにスピーチ、たくさんの人に知らせてもらいます。はい、わかりました。どうもありがとうございます。どうもありがとうございました。